のが来たっすね。戦闘開始っす。なんか懐かしいな。なぜかここに転生してベルドラと出会って、あいつが封印されてただけあってこの洞窟は頑丈だな。シズさんから受け継いだ能力、変質者を試すには誰にも邪魔されないここしかないよな。今の言い方だと犯罪の匂いがするが、シズさんの思いが込められた大事な能力だ。行くぞ。変質者によるスキルの統合分離を行います。様々なスキルを統合し新しいスキルへと進化させることができます。エクストラスキル黒煙を獲得。早速試し撃ちだ。何これ、えげつない。これも使いどころを考えないとな。そうだ、この仮面魔力を抑える力があるらしいけど、どう？はい、わずかに漏れ出ていた容器が完全に消滅しました。この状態ならば人間と認識されるでしょう。よし、対外向けにはこの格好で出向くことにしよう。似合う。はい、淡白だな。リブル様。個体名ランガからの思念伝達、静音から救援要請と推測。俺にも分かる、何かあったんだ。いや、なんだお前ら。主よ、申し訳ありません。我がいながらこのような。下がれ、俺が変わる。相手は小物じゃな。ここは俺にお任せを。行くぞ、俺がついてる。準備はいいな。行くぞ、シナ。はい、お兄様はご存分に。俺が蹴散らしてやろう。出し惜しみはしない。では、行くとしましょう。Thank you.
ものではない。こいつか、こいつがあの時の。大丈夫か？リムル様、申し訳。安心しろ、あとは俺に任せてゆっくり休め。ありがとうございます。なんかあっちで倒れているゴブリンたちは寝ているのか？どうなってんだ？は、魔法により眠らされております。あの桃色の神の仕業です。魔法か、なかなか厄介な相手らしいな。もう僕ありません。強力なオーラを感じ警戒していたのですが、まさかオーガに出くわすとは思わず。オーガって鬼だよな。なんか思ってたのよりシュッとしてるな。なんか鎧までつけてるし、っていうかどう見ても日本刀だよなあれ。おいお前ら、事情は知らんが、うちの奴らが失礼したな。話し合いに応じる気はあるか？正体を表せ、邪悪な魔人め。 おいおい、ちょっと待って、俺が何だって？しらばっくれるつもりか。魔物を使役するなど普通の人間にできる芸当ではあるまい。正体を表すがいい。黒幕から出向いてくれるとは好都合というのだ。そんな、俺の正体なんてただの愛くるしいスライムなのに。貴様の言葉など聞く耳を持たない。全てその仮面が物語っている。は？仮面？待ってくれ、何か勘違いしてないか？これはある人の形見で。同胞の無念、その億分の一でも貴様の首であがらってもらおう。どういたしますか？仕方ない、お前はあの桃色を相手しろ。決して殺すなよ。と言いますと？どうも裏がありそうだし、話を聞く必要がある。邪魔だけしてくれればいい、残りは俺が倒すよ。しかし、それではリムル様が王が5体を相手することに。問題ない、負ける気がしない。さすがは我が主、承知。舐められたものだな。真の勇気か、ただの蛮勇か。その度胸に敬意を払い、挑発に乗ってやろう。後悔するなよ。さっさと終わらせるべ。ちょっと遊んでやろう。行くぞ、俺がついてる。おお、私を選べ。覚悟は良いな。オーガの怒り。負けません。消えろ。私を選ぶ。覚悟は良いな。そんな、バカな。この魔力、油断できませんね。うむ、後ろは任せるからなっしな。行くぞ。消えろ。出し惜しみはしない。頑張りますね。
覚悟を言うな。無念。大したことなかったな。負ける気はしないが、話し合えるならその方がいい。Cool.